ということで、今日はゲストが来ています。ニコりょうチャンネルからニックとりょうのお二人です。ニコりょうチャンネルとは、5月の東京レインボープライドのオンラインのイベントで、かずえちゃんのチャンネルでライブをした時に初めて知り合って、で、それ以来、インスタが多いかな。で、いろいろ連絡取って、いろいろ交流させてもらってて、で、その中でなんていうのかな、2人もちょっと子供が欲しいっていう話をちらっと聞いたんですね。で、いろいろ2人のいろんな今までの馴れ初めだったりとか、そういうものはニコりょうチャンネルの方に行ってもらえばいっぱい動画があるので、そちらを見てもらうんですけど、今日は、僕がやっぱり子供を持ってるゲイっていうことで、それについての話をね、をしていきたいなと思います。で、しかもこれは今日コラボ動画なので、この二人パパチャンネルの方でこの対談というか、コラボ動画を出して、で、その後、ニコりょうチャンネルの方でも、その続きが見れるというような感じで、今回の動画続けていきたいと思います。二人パパ。さあ、ということでですね、早速聞いていきたいんですけど、僕自身が子供を持とうと思い始めたのが、今の夫であるリカと結婚して以降なんですね。で、それ以前はもう全然その子供を持つなんてことは考えられなかったし、子供は好きだったけど、自分がゲイだっていう自認をしてからは、誰か一人パートナーは欲しいなと思いつつ、そこに子供がいる生活っていうのはもう全然想像できなかったんだよね。だから、うちの場合はたまたまきっかけとして、リカの妹に子供が生まれた、家族の中に子供がいるっていう状況ができて、きっかけとして子供どうっていう話になってきたんだけど、2人の場合はどうやってなんていうのかな、子供についてどう思うというか、子供について切り出したきっかけだったりとか、どちらから言い出したとか、そういうあたりを聞かせてもらいたいなと思ってるんですけど、どうですか？はい、切り出したのは実際僕で、ゲイと自覚した時にそれまでずっと自分のことなんか分かんなくて、ずっと最初付き合った彼氏が日本人の方で、やっぱそういう風に隠れながら生きてて、もう本当に幸せが見えないような生活を日本でずっとしてて、一緒に。でその後、突然の別れが来て、もう本当精神的にショックを受けてしまって、もうこのままだと日本で生きていけないかもしれないと感じて、カナダにその後引っ越してるんですけど、自分探しに。その時にやっぱ当たり前の日常が、別に LGBTQ が珍しいという風な扱いじゃなくて、もう珍しくない、当たり前のように、ゲイのカップルの方でもレズビアンのカップルでも手をつないで、そういう幸せな光景を見て、自分も日本ではもしかしたら無理かもしれないけど、海外で幸せな家庭を持って、ストレートの人と同じような幸せを手に入れられるかもしれないっていう確信がカナダであって、だから自分は将来、パートナーを見つけて絶対子供がある家庭を持ちたいなっていうふうに思って、ずっと、海外生活を送ってて、で今ニックとその後会ったので出会って、僕の思いを伝えたんです。こういう思いがずっとあって、だから将来そういうふうに考えてるんだけどどう思うっていうふうに聞いて、そしたら僕もそれに賛同するよっていうふうに。それは付き合う前ってこと？付き合ってから？付き合ってからなるほどね。で、でもたまたまそのニックも同じように思ってた人だったから良かったっていうか、良かったなって思うけど、ニックの場合は、日本で暮らした経験もあるけど、その生まれはイギリスじゃない。どういう気持ちでそこまで行った？イギリスだとこの10年で法律的にいろいろ変わったので、多分10年前とかだったらもうゲイだから子供無理っていう、そういう考えあったんですけれども、あと僕4人兄弟だから、別に姪っ子とか甥っ子とかいたら、それで十分かなと思っていて、でもこの10年間でいろいろ法律的にサラガシについていろんな法律が変わっていて、ゲイでも子供サラガシで子供できるっていう大きな変化があって、その時からやっぱ僕は子供欲しいと思えば別に無理ではないなと思って、
でなんか亮と付き合って結婚してでなんか逆になんか亮の方から子供が欲しいなみたいなそういう話突然というかあってで僕はやっぱなんかその姪っ子2人もいるしで可愛いななんか自分も欲しいなとなんか思い始めてて将来についていろいろ話しててやっぱ子供欲しいなと、思い始めたというかやっぱなんかその姪っ子がいたら自分も欲しいなと思う時もあったから亮は姪っ子甥っ子いる？僕はいないんですけど15歳離れた弟がいてだから高校1年生の時に弟が生まれてその時になんだろう子育てというか半子育てをした経験があっておむつ替えたりとかもやったしそういうなんだろう子供に関してはすごいなんかすごい好きっていうか、なんかやっぱりそういう経験があると自分でイメージしちゃうよね。自分に子供がいたらどうだろうみたいな。遊んだりとかしてね泣いたりする時もあるんだけどさでもやっぱなんかそれでも楽しいな。そうだよね。2人はさちょうど今ニックが言ったみたいにイギリスで法律が変わったとか亮はカナダでそういう光景を見たっていうことで子供を持つ未来を描きやすくなったとは思うんだけどでパートナーだからやっぱり話したいって思うと思うけどパートナーじゃなくてその周りの友達とかでもうそういう話を気軽にできる雰囲気ってある？海外でやっぱそういう風に自分と同じような海外経験がある日本人の友達とかに一回話したことがあってその彼女自体がこう聞いてきたんですけど、子供はどうするのみたいな彼女はなんか、僕がてっきりその養子を欲しいんじゃないかなっていうふうに勝手に予想というかしてたみたいで僕はいや養子じゃなくて代理出産を考えてるよみたいな、であくまでもこれは軽い考えてるわけじゃなくて将来的な話で、どうなのかまだわからないけどねっていうことを伝えたつもりだったんですけど彼女はなんかやっぱ女性なのでそういうふうに女性の体のこと分かってるのとかそんな女性は機械じゃないよみたいなその子供を産む機械じゃないんだよみたいなことを言われてしまって僕はそういうふうに機械なんて思ってないしあくまでも将来的に子供がそういうふうに代理出産という形でそういう法律とかそういうののもとでちゃんとした形で欲しいんだよっていうことを最終的に伝えたんですけどこれはあんまりないな。多分どうかな多分会社の飲み会とかだったらさ、やっぱなんかみんなその結婚とか子育ての話になるんだけど、でニックは子供欲しいって欲しいって言ったら、それ大体話が終わっちゃう。それでなんか軽くじゃあ念のためにニックに聞いてみようみたいなでニックは欲しいなみたいな話になるとしても、スルーされちゃうっていうかなんかそうなんだって、それはさ今の会社だよね。一応でもニックの会社はさ日系の会社なんだよね。はいそうです。でもさ日本人の方が多いだろうけどロンドンにいるからゲイだって分かってても子供を持つ可能性もあるんだろうなっていうことで質問されるんだよね。日本にある日本企業だとなかなかそれはない気がするしそういうことに比べるとまだこう話しやすい雰囲気が多少はあるのかなとは思うけどね。でも確かに最初にね亮が言ったみたいに特にサロガシに関してはいろんなセンシティブな話題もあるしもちろん否定的な意見も世の中にはまだまだたくさんあるしだからこそこう論議というか話し合うというか普段の生活ベースでこう話題に出るといいなって僕は思ってるんだよね。だからもちろん亮がさっき言ってくれたエピソードもさ本当に軽く見てるわけじゃないしそれは僕もそうだったし僕も一番最初サロガシのこと考え始めた時に本当に大丈夫なのそこに進んでいいのってすごい不安は僕もあったからでもやっぱりその不安ってやっぱりいろんなことを調べていくことでこう解消されていったりあとやっぱりダメなことはダメだとかそういう選択ができると思うんだよね。でそのためにはやっぱりこう人と話をしたり自分で調べたりっていうプロセスが大事かななんて思ったりするけどね。でも2人はそうやって周りの人ともこう話すチャンスがあるっていうのがなんかいいなって思った。なんかあと一つもう一個思ったのがやっぱ近くにいるカップルが何人かいるけど、それでもやっぱ全員が欲しいわけじゃないですけどやっぱ一部欲しいカップルもいるからそういう風に話せるからそういうのもなんかいいよね。いろいろそういう家族についての話をしてきたんだけど、僕があと最後にこれ聞きたいなっていうのがあってこれからもいろんな人にこうインタビューとかしたいなとは思ってるんだけどいろんな人に聞きたいなと思うのがあなたにとっ
って家族っていうのは何ですかっていう質問なんですね。ちょっと急に大きい話になっちゃったけど大丈夫？なんか興味深い。興味深いなんか自分の家族もだし、なんかカナダにいた時のベストフレンズのファミリーもだし、なんかニックのファミリーもあって、いろんなファミリーはさ、もう形が全然違かった。うちの家族はやっぱ全然メールしないけど、でやり取りしないけど、でもすごいつながってるかったりとか、カナダにいた時はすごいもう愛情がもう溢れてるというか、もう常にもうメールもするし、なんかハグも絶対するしとか、カナダのファミリーはすごいもうその旦那さんが違う人種の方だったりとか、でニックのファミリーもニックのファミリー同じようなカナダの形があって、なんかどんな形であろうと、僕らも国際カップルだし、だからこうどんな形であろうと当事者が幸せであること、ニックはどう？僕昔なんかこの家族って本当にそのままファミリーみたいな、じゃあ兄弟とかお母さんお父さんみたいなだけっていう意味だと思ってたんですけど、でも、留学生の時はホームステイもしてたし、だから全然違う、もう日本の家族に入り込んで、それ1年間家族の一員としても普通に扱ってもらってて、だからなんかその家族っていうものも全然決まってない、もう本当に柔らかいもの、自分のなんか気持ち的なもので、日本に住んだ時はもう全然普通の家族がいないのに、でもその本当に仲いい友達がたくさんいたら、相談できる人がいたら、あとなんか大変なことがあったら相談、なんかお話できる人がいたら、それも家族じゃないかなと思うし、でうちらはもう今ロンドンに住んでるじゃない、でなんかその日本人プラス外国人、国際カップルのファミリーもいるから、最初はすごい硬いものだなと思ってたんだけど、でも全然そうじゃないと最近気づいて、本当に誰でもファミリーになれるんじゃないかなとちょっと最近思い始めて。でもなんか2人言ってることはもうすごい似てるよね。そうね。なんかいろんな形があることにだんだん気づいていったっていうか、やっぱり生まれてこう育っていく中で自分の家庭しかさ、家庭って分かんないわけじゃない。これが普通の家庭というか、それは自分の家庭がベースになってると思うけど、やっぱ社会に出ていろんな人と喋っていくと、いろんな家庭があるんだなっていうことを学んでいけるし、特に2人は自分の生まれた国から出てるから、もっとそのチャンスが大きかっただろうね。本当にそうだと思います。そうだね。まあでも2人もね、こう YouTube チャンネルでこう今のその2人はだってもう家族と言える？家族ちゃんとね、結婚法律的に結婚してるからっていう、まず第一にねまあそういう姿をこうやっぱ YouTube で出していくっていうのは本当に、特にまあ日本の若者にとってはとても心強いんじゃないかななんて今聞いてて思いました。さあということで、なんか結構もうあっという間にさ喋って、もう話が尽きない本当に話が尽きない。この後ね、続きは今度はニコ寮の2人から質問が来るらしいです、僕になのでその動画の続きはニコ寮チャンネルの方で見ていただくということで、2人パパの方のチャンネルはこれでおしまいにしたいと思います。ということで皆さん、今日も2人パパチャンネルご覧いただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録、高評価ボタンの方もよろしくお願いします。それではまた、さよなら。さよなら。バイバイ。